ちは、みおとです。本日の吹奏楽動画なんですけれども、吹奏楽というよりかは楽器に関する豆知識、僕が打楽器パートだったので、まあ他の管楽器とかに比べてちょっとは詳しいかなっていうところなんですけれども、 Twitter でも話題にはなっていたんですけれども、知らない人のために一つ豆知識をですね教えていこうかなと、そんな動画でございます。今日はカスタネットに関するお話なんですけれども、皆さんカスタネットと言って思い浮かべるのってきっとこういう赤と青のよく小学校の時に使っていたカスタネットをねこうイメージすると思うんですけれども、実はこれっていうのはカスタネットじゃないんですよね。カスタネットっていうのはこっちなんですよ。まあ吹奏楽を始めて僕も初めて知ったんですけど、このカスタネットっていうのはまあその赤青のカスタネットと違って開いてないんですよ。小学校のカスタネットってこの状態で上からカンカンって叩いて音鳴るんですけど、本当のカスタネットって閉じてあるんですよね。で紐で結んであるところをつまむことでカスタネットが開いて、これをまあ膝だとか手とかに打ち付けてまあ鳴らすのがカスタネットなんですよ。じゃあこの赤青のカスタネット何なのかっていう話なんですけど、これ実はミハルスという名前の楽器なんですよ。さっき言っていたカスタネットを簡略化させたものがこの赤青の小学校の時によく使ったミハルスという楽器なんですよ。まあ言ってしまえば教育用カスタネットといったところですね。でウィキペディアによると、日本の舞踊家である千葉美春さん、この方がカスタネットを元に考案したミハルスの影響を受けていると考えられているんですね。ミハルさんだからミハルス、面白いですね。僕が考えたらミオルスとかになるんですかね。ミオトスとかね。ミオトスはもう完全にあるわ、言葉として。でさらに言うと、赤と青の色をつけたのは男の子と女の子共同で使えるためとも言われているんですね。こうやってね普段使っている名前だけれども、実は違う名前だったとか正式名称は違うんだっていうのも結構あったりするんですね。打楽器の中ではもう当たり前の話なんですけれども、のど自慢とかで使ってるチャイムもチューブラベルって呼んだりだとか、呼び方の違いとかそういうところもね結構あって面白いんですね。打楽器に限らずね、他の楽器、管楽器とか弦楽器もね探してみればきっとあると思うので、それを知ることでなんか一つ身になったなとか、ちょっとした雑学として持っていていいななんて思いますよね。ぜひね一つ覚えて帰っていただきたいなと思います。まあ、帰っていただきたいというか、多分今家で見てると思うけどはい、ということで本日はカスタネットに関する豆知識をご紹介してまいりました。本日もご視聴ありがとうございました。バイバーイ。カスタネットも今後やっていくか。